今週のモーニングセミナーは、甲賀市倫理法人会副事務長、鵜飼京子様にお話しいただきます。鵜飼様は有線放送アナウンサー、そしてホテルの司会、業務など行ってこられました。そして今から11年前、甲賀市倫理法人会に入会され、またそこで様々な役をされてきました。そんな鵜飼様も、たくさんの倫理の学びを経験された中で、娘さんのお子さんのことでの学び、またその中で気づかれたご先祖様のおかげによる様々な経験をされてきました。その気づきをお話しいただきます。私たちも縦のつながりを感じ、そしてその後押しを自分の力に変えていきましょう。